こんばんは。こんばんは。はい、じゃんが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 じゃがということで始まりました。アッパッパガールズかっこにきのしまちゃんこと島崎りえです。ゆるゆるむるむです。ゆるゆるです。滑舌悪いルームです。いや、そんなことはないはず。ありがとうございます、皆さん来てくださってありがとう。ちょっといつも絵に華やかさがないなって思いまして、今日は華やかにねしたいなって思ったの。バランスボールを入れてみました。どう？華やかですね。何何、熊太郎さん、クラゲですか？それはシャボン玉かな。うわ、ありがとうございます。なんだろう、シャボン玉な気がする。ありがとうございます。ちょっとシャボン玉じゃなかったら海の中なんだけど、イギリ的に海の中だったらより溺れちゃうかもしれない。 LCL ってことにしといてください。泡かじゃあ本当に海の中や。あー、海の子さん溺れちゃう。コンタくん、だるまさん、ありがとうございます。あ、これをイメージしてるのかな。うわ、熊太郎さん、月さん、なん、水鉄砲か。ありがとうございます。溺れる。その時に水鉄砲で救済してくれたのかな。ちょっとよくわかんないな。わかんなくなっちゃった。バランスボールに捕まれば、あ、確かにありますよね、海に浮いてるやつ、オレンジ色のこっから先は行っちゃダメだよみたいな、ありますよね。こんな大きくはないけど、そう、今日ちょっと地味だなって思いまして、最近さ髪の毛アレンジとかもしてなくてさ、あー、いなくなっちゃった。ちょっと花がなくなっちゃうからさ、地味だなって思ったからね。あ、ちょっと違ったかもしれない。マイメロのピンがあったからさ、あ、ちょっとこれつけたらアレンジしてる風になるかもって思って、単純な思考だったわ、これも。生津師匠さん、水鉄砲ありがとうございます。これは確かにフェスとかで見るやつかな、もしかしたら。あー、カービィ君あっちの方にいらっしゃいますよ。月さん、かわいい、ありがとうございます。今日はちょっとかわいいですよ。いつもなんだけどさ。本当にいらなかったみたい。なんか今日はじゃあ地味だけどよろしくお願いします。ごめんなさいね、ちょっとなんか今日はあれなんですよ、撮影とかそういう系のお仕事じゃなかったので、めちゃメイクも落ちてて、てかもうめっちゃ薄いんですよ。だからちょっとしかも今日雨降ってたじゃないですか。今日も京都ってね、天気予報を見ずに家を出たので傘持ってなかったんだけど、でもちょうどね、ちょうどゆりが外に出るタイミングの時は止んでて、そう、出るタイミングの時はね、やんでて、すごいラッキーガールでした。ラッキーガールってなんかありそうだね。なんか雷は見ました。最近雷は鳴ってても雨は降ってないみたいなこと多くないですか？なんかさ、多分雲の上では嵐なんだろうね、天空の城ラピュタみたいな感じで。
そうね、折りたたみ傘はちょっと2本3本ぐらいやるんだけど、うちにこの間もちょっとコンパクトなやつを買ったので3本ぐらいやるんですけど、まだ活躍してないですね。光ってましたね今日は。いやでも今日ちょっと1個エピソードあるんだけど、あ、全然あのすごい期待値高めたかもしれないけど、全然面白くない話だけど、それでもみんなは聞いてくれると信じて話します。自転車に乗っててね、足にペタって感触があったの。うわ、これはまさかのって思ってみたら虫がついてました。オーマイゴッド。これね、最近よくあるんだけど、多分夏だから虫がね、俺たちの季節だウェイウェイってさ、ちょっとチェケラッチョしてると思うんだけど、もうね、暗かったから影しか見えなかったんですけど、これぐらい、もうユリの目の半分ぐらい、いやもうちょっとユリの横の目、ユリね横幅が大きいから目のこれぐらいって思ってくれたらいいと思うよ。そう、もうここに足についてるからさ、もう無視できないの。ちょっと虫だけに、そうチケラチュー、うまい、めっちゃ上手ですね。わかんない、影だけだからゆりはわかんないんだけど、なんかでも黒っぽくて多分ね平たかったんだよね。しばらくしたらどっか行くかなって思ってたんだけど、もう歩き始めるから、もう夜の足をさ、レッドカーペットか何かと勘違いしてませんか。まあ、確かにちょっと赤みを帯びているかもしれないけどそこまで白くはないけどさ、歩き始めるからもうちょっとさすがに耐えられないと思いまして、立ち止まって、もう自転車乗ってたんだけど、もう立ち止まってごめんなさいって思いながら手でパッてやったら、あ、叩いてないですよ、パッて吐けたらどっか行ってくれたので、よかったです。本当にね、困っちゃいますよ。こないだ一回あったんだけど、それは歩いてる時で、あれはすっごいびっくりしたんですけど、靴の中に虫が入ったの。あれ、そんなにブカブカの靴履いてたっけって思ったけど、もうびっくりしましたよ。このさ、このどれぐらいの確率で靴の中に入るんだっていう時に靴の中に入りまして、え、そんなことがあるっていうびっくりしちゃった。いや、ユリはね、臭くないと思うよ、わかんないけどですね、臭いかどうかではなくて、むしろその家を出たすぐだったので多分普通に木の上から落ちてきたんだろうね。ちょっと困っちゃうよね。その前はまだ出てくるんだけど、蜂がねめちゃね来たんだよね。その時も多分ね歩いてたんだと思うんだけど、足を、蜂が、もうさすがに蜂は怖いと思いまして、でもこれ払わなかったらもうどうしようもできないから、確か払ったんですよね。勇敢でした、勇敢でしたよ、ゆりはすごいよね。だからちょっとゆり、虫、この夏は虫とさ仲良くなれそう仲良くなれるの、逆かな、虫とちょっと険悪になりそうかもしれない。エビは飲みます。虫とつなげられなかったエビでした。ねえ、皆さんはちょっと虫ないですか、今年夏始まってからあ、最近忘れたね、主人公らしい勇敢さ、大切ですよ、勇敢なことはやだ、武勇伝、確かに武勇伝かもしれない武勇伝でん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 
うですね、あのこの虫エピソードあと2つぐらいあるんだけど、あのより早口だから多分話せると思うから話しますね。これツイートしたかな、なんだけど、あのハリガネムシをね、過去に一度ぐらい見たことがあるんですけど、あの遠くの方で見たんだけど、まあ、からカマキリのお腹に寄生して乗っ取っちゃうんですって。そういう虫がいるんだけど、この間ねハリガネムシっぽい虫がいたんですよ。え、これはやばいと思いまして、もうお姉ちゃんが近くにいたので、ちょっと助けてって言って、ハリガネムシっぽいからって言ったのに、めちゃめちゃ近くまで行って触ろうとするんですよ。え、何してるのって、危ないから本当にやめた方がいいってって言ってるんだけど、あのさって言われて、こう髪の毛だよってはい、ジャンガ。あともう一つはまだあるんかいって、うるさくてごめんなさいね。もう一つはあれ、思い出せなくなっちゃった。もう言うなってことかな。え、まだね、ゆりね G 最近見てないですね。去年多分見てないから、2年連続今記録叩き出してます。ゆりゆり面白いな。だろうだろうバーロー、これはコナン君ですね。そんな感じかな、虫の話は。むしし。最後の一つは、まあこの夏多分まだまだこれから虫と遭遇する。あー思い出しちゃった、もうこの流れで言いますね。これも割とゆりの中で面白かった話なので、もったいないからさ、あのこれはね、何年、去年一昨年くらいの話なんですけど、家の前に虫がいまして、夏だったんだけど、その時ももうね、虫って言ってももうね尋常じゃない大きさの虫だったんですよ。というかなんかもうなんか得体の知れない やつって言っちゃ申し訳ないけど、子がいてね、いやもうこの種類が分かんないから困るじゃない、それって。多分一歩でも近づいたらその子は動ける状態なんだよ、もう。いやムカデ系じゃないんですね。どういう系だったっけな、思い出せないけど、もうとにかくあのちょっと気持ちが悪いって、その子に対して失礼かもしれないけど、ちょっとやばそうな虫がいて、これ家に入れないなって思いまして、そこでより何分ぐらいかな、3、40分もしくは1時間ぐらい、まあ多分1時間以内ではあったんですけど、くらいあの家族が帰ってくるの待ちまして、玄関の前にいました、ずっと怖いよねまだ虫の話してますね。これカエル系じゃないんですよ、なんかカエル系じゃなかったですね。車より大きい感じ、それはもはや違うね、虫じゃないねなんだろうね、雲でもなかったし、ちょっと思い出せないんだけど、ただあの種類が分かんなかったので無理でした。その子はあの家族帰ってきてから、いや何やってるのって怒られまして、普通に怒られまして、あの根性で通った記憶があります。うわーって言いながらいやでも通れないじゃん、だって道塞いでるんだよその子が。ちょっとそれはちょっと怖い気持ちも分かってよって気持ちでしたね今あ、この子は新しい家族ですね。うー、ズーモくんですね。ズーモ。いや多分あの雲系っていうか、あの昆虫系ではあります。昆虫系
ではないですね。質ではないです。いやもう、いやもうね確かにまあその通りだと思うんだけど、ただ怖かったよって話です。怒られますよ。もう怒られてしかないですよ、小学生の時から。カマキリ、でもカマキリは可愛いって思うかも。割とこの間子供のカマキリがねいまして、可愛かったです。なんか多分だけど、顔がちゃんと人間が顔として認識できる感じの虫は可愛いって思えるのかなって勝手ながら思っちゃいましたね。なんかクモとかって、まあ、こういう口はあるけど、あの目がないじゃん。目とか鼻とかさ、あのこう人間にあるパーツがなかったりするから、なんか怖いって思うけど、カマキリはなんか目があるじゃんしかもなんか自分の方が強いって分かりきってるからね。まあそう、カマキリはなんかね動きが遅いからかな、全然怖くないって思っちゃう。バキ見たことないからわかんないねえ、ちょっと見てみたいなっていうふうに思うんですけどありがとうございます。スイカって書いてあるね。この話してないけどするするカマキリの目は複眼、あ、こういう感じ、どういう感じ？あ、ゆり、二つ、でもあの目っぽいのは二つじゃないですか。あ、ずっと気になって、あ、気になってくれてたの？じゃあスルーしますね、あの追加の話。あの最近ね結構スイカいっぱい食べてるんですよ。さっきインスタにスイカバーの写真をあげたんだけど。スイカバーと、おばあちゃんがスイカくれまして、スイカってさこんなに美味しかったっけって思って、しかもその時だけじゃない、もっと前も食べたし、なんかスイカが好きかもしれないって思いましたね。子供時代部屋の中にカマキリの子供が数百匹逃げて怖かった、トラウマものですよ、それはトラウマものですよ、怖いね。本当ですか？スイカバー買ってきました、思わず。いや嬉しい、ゆりの効果、島崎効果、宣伝効果出ちゃいましたねおーすごい、くしゃみが出そうな空気感でしたね。もうブームは終わりました。なんかそう、あの今年じゃないな、なんかスイカバーって毎年なんか夏になるとさ、なんか今だけみたいな、ちょっとサイズが倍になってたりとかさ、あのチョコの量が増えてたりするじゃないですか。あれなんか惹かれますよねな、惹かれるっていうか目を引きますよね。とお得そうだなって思っちゃう。しかもなんかスイカバーってヘルシーそう、すごい勝手なイメージだけど、チョコはチョコでもさあんまり甘くないじゃないですか。倍ではないか、もっと3分の1ぐらいか。いや本当にスイカバー食べたくなっちゃうな、スイカバーの話してたら。いやでもよりメロンも好きですよ、メロンバーだっけ、名前一緒かな、同じメーカーさんのやつ。メロンもいいですよね。まあスイカの方が買う率は高いかもしれない。なんか赤かわいい単純。そう本当にね、夏、スイカバーは夏の食べ物ですよね。やん、スイカは野菜だと思われる感じだし
感じだし。何でしたっけ、いちごは野菜なんだっけ、トマトも野菜だよね、なんかそういうのありましたよね。いやスイカバーもスイカも同じぐらい好きですね、ゆりは。でもゆりアイスはいろんなのに浮気をしているので、そうなんかどっちにしてもなんか食べたい時の気分によるよねっていう結局なっちゃうんだよね。わあ、サクレはね、あのゆり小学生の時もず結構食べてましたね。あのおばあちゃん家に毎週くらい泊まりに出たんですけど、泊まりに行ってたんですけど、そこでねあのお茶の時間があって、あの結構おじいちゃんとかがそう外で作業してて、おなんか3時ぐらいにお茶の時間だよって言ってね、外でアイスをみんなで食べるっていうお茶の時間があって、それでもう毎回あのレモンが上に乗ってるさ、サクレ、あれサクレって全部レモン乗ってるやつかな、をね食べてました。もうそれしか選ばなかったよりは。熊太郎さん、アイスクリームありがとうございます。まあアイスはあれですね、2日に1個ぐらいが理想、夏はそれぐらい食べたいよねって思うよね。まあ実際そんな食べれないですけどね。ナマステ師匠さん、アイスありがとうございます。パピコはね、ゆりパピコはね、コーヒーが好きかもしれない。アイスおごってもらうのが一番おいしいな。いいですね、確かに確かに。いやーでもアイスおごってもらったことあるのかな。いやもしあったら失礼だからちょっと言わないでおこう。あんまりアイスね、まあでも子供の頃はもう毎回ね親におごってもらってたっていう感じよね。じゃあそろそろあのチラシ書きますか。あのねこれちょっと配信久々になっちゃったから皆さんお忘れかもしれませんが、ただいまねアプガ日記のチラシをね書いてまして、ちょっとあの申し訳ないんですけど、こうあれからちょっとまだね進んでいないんですけども、なるべくこう今日中に2人書きたいですね。あでもあと3人なのか、3人はちょっと難しいかな。いや目標は高く持ちましょう、頑張っていきましょう。そうなるべく対バンとかで早い段階でね配れた方がいいと思うので、今はねほうちゃんまで書いたので、あと3期の3人ですね、3期分。いやもう3期分はもう楽の章ですよ、だって毎日あのそのみんな毎日一緒にいるけど、ニーナちゃんはねあの赤髪にしたんですよ、可愛いので楽しみにしていてください。チラシ書きながらディフの話しましょうしましょう。そうだよね、アットジャムとかね、ティフも今年出演させていただくことが決定しました。本当に嬉しいです、毎年呼んでいただけて本当にありがとうございます。ということでこう年齢順に書いているので、森永ちゃんですね、森ちゃんはちょっと髪型はおろしで巻きですよね。あーもう嬉しい、ゆりは赤髪で描けるんだ。もう美しい感じで描かせていただきたいと思います。そうティフとワットジャムの話しますか。熊太郎さん拍手ありがとうございます、ありがとうございます、皆さんありがとうございます。こんばんは、みちこさん、ただいまの作業をしながら今年出演決定したアート
アイドルフェスの話をしたいと思います。そうですね。でまだそのステージとかに日程はアットジャムは出てますね。ステージとかはこう出ていないんですけれども、ありがたいことにね、今年も出演させていただけて、しかも第一弾発表でね出るの嬉しいですよね。第一弾発表と、しかもアップが2期とかアップがカリさんとかってさ、あ行だからこう上の方に来るんですよね。だから第一弾発表の中でも上の方に名前がね載ってるっていう、嬉しい嬉しい。にらめちゃんよくこういうポーズするので、こういうポーズをかけたらいいなっていうふうに思います。まあ、ちょっと簡略化してコンタ君ハートありがとうございます。テロップじゃあテロップ消しときますね。あースイカが消えちゃった。そう、多分そういう点も考えて山田さんはねボス社長さんはつけてくださったと思うんですけれども、いやさすがだなって思います。大事ですよね。世界中の誰よフフ第1弾のメンバーは安定感あるアイドルが勢ぞろいって感じ。あ、確かにね。なんかこうなんだろう、アイドル、そう安定感って感じだよね。でもその中にね名前が入ってるっていうのが一番嬉しい。よりは足をめちゃめちゃ長く描かせていただきます。リアルに A じゃない。あ、めっちゃいい感じになりました。じゃん、まだ体しか描いてないけど、ん、絵しか描いてないけど、のりちゃんです。え、そんなこと考えてなかった。え、そんなことないですよ。そうなのかな、ゆりはそうかと思っていた。森永ちゃんいいですよね。苗字も素敵。確かに先にイラスト描いていきます。ゆりが絶対的なこういうポーズになるしかない。わかりますか、こう横にわーっていうこういうポーズになるしかない気がする。第4弾発表あたりでサプライズなグループが発表されそう。うわ、そ、確かにね。あ、そういうのもあるのか。なんだろう。でもこの今回ディフのさ、ホームページとかで企画、今年やる企画とかも出てるじゃないですか。いやもうね、がいろいろ楽しみが多すぎて大丈夫かなって思っちゃう。なんだっけ、浴衣コンテストみたいな、どの浴衣がすごいみたいなやつとか、ディフデビューのグループとか、アミちゃん書きます。みちゃんのポーズはどんなのかな。ちょっとゆりがかなり横長に、ん、いや待って、本当に入らない。ゆり入んないかもしれない。そうこの範囲がね、ここしかなくなっちゃった。あみちゃんの紹介文書きますし、難しいぞこれは。コラボステージ、コラボしたいですね。怖い怖いね、ゆり、今のゆり怖かったね。コラボしていただきたいですね。そう、
今ねアップガ日記主催のねツーマンライブ企画とかさせていただいてるんですけど、企画っていうかツーマンライブをね今第2弾まで来ましたね。クロノスさんとあのサンダルテレフォンさんとツーマンさせていただいたんですけれども、いやなんかもっとこのツーマンはあのそれぞれのライブを続けてやらせていただく感じだったんですけど、いや今度コラボしたいですねみたいなお話もねしたので、本当になんか機会があったらなっていうふうに思いますね。去年とかはティフはくまりさんとくまにきやらせていただいたんですよね。よしよしよし。あれから新曲一回も披露してませんね。あの幸せだな幸せ合ってますよねこれ。幸せだなこんな毎日が始まるみたいな、しあーちょっと思い出せない。でも披露したい。くまにきもあみちゃん書く、くまにき披露したいです。あみちゃんは前髪結構ねパッツン気味の、あみちゃんっぽくなった。衣装とか曲交換、衣装はやばいですね。くまりさんとでもあの衣装交換させていただいたことありますよね。交換というか着させていただいた、いやなこさんの着させていただいた。それはやばいですね。あのマジパンさんとかもね、これはアットジャムのニューイヤープレミアムパーティーかな、全然ロレツが回らないんですけど、ニューイヤープレミアムパーティー、あみちゃんはあの目をね笑っていただいて、笑っていただきましょう笑っていただきました。ニキボンとかにニキネード、あリルネードさん、あもうね確かにいろんなアイドルさんと共演させていただきたいですね。野菜生活1055ミリ、ゆりあの小さいパックじゃなくて大きいパック今日飲み干しました、飲み干しました、飲み終わりましたミータ君連れちゃおうかな、どうしようかな。でもミンタ君もメンバーカード勘違いしちゃう人も出てきちゃうかもしれないのでしれないので、ちょっと今回はお家に帰ってもらいましょう。ハミちゃんもあの襟ですよね、襟とで袖があってちょっとフリフリがついてて、あのハミちゃんのポーズあのジャケシャみたいなイメージかな、ジャケシャっていうかアーシャ。あんまり手を広げているメンバーがいないので、うん、であのネクタイだっけ、リボンだっけ、あみちゃんなんだっけ、ネクタイはネクタイでもいろんな形があるんだよねメンバー。まあ細かい部分は置いといて置いときましょう。まあ今日はあのとりあえず完成形をなるべく完成形をお届けすることを目標に頑張っております。ゆっちゃんさんバーブルありがとうございます。泡だって聞いたんだけど溺れちゃうから、こんばんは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 。でスカートでしょ、もうスカートのさフリルの形とかもさ結構それぞれ違うからね、間違えてるよ多分よりそれぞれ違うけど、
よし、いい感じにできてきました。よしよし、できた。チラシ欲しいですか？完成したらね、交渉します。交渉というかお願いします。まだ言ってないけど、勝手に作っているけど。こんな感じ。ちょっと可愛い、ちょっとっていうか、とてもゆり的には満足いく感じにできた気がする。多分ね、色とかつけたらね、その子の感じが出る気がするんだよね。で、にくらみちゃん、ここに自己紹介文を書かせていただきまして、あいうみで、今は17歳ということで、あ、でもいいよね、まだ17歳ですね。ヤギ沼さん、水鉄砲ありがとうございます。最後ですよ、みんな。イラストコーナー最後になりました。もうね、今更なんだけど、この上の方の隙間すごい気になるよね。この隙間によってユリの範囲がここええどうする？どういうポーズにする？いや、さすがにこの下からわーっていうのもいいかなって思ったんだけど、さすがにみんな衣装まで描いてるから、衣装描かなきゃちょっとあれよねっていうことで、うーん、ちょっと困ったな。これはユリの配置の問題だった。ダダダダダダ。まあでもちょっと思ったのは、これでもちょっと本当は木ごとにさ、上から来てるからあんまりその順番とか変えたくなかったけど、ちょっと思ったのはこの2人で、この一列になっちゃってるので、ここの自己紹介全然薄くて見えない、見えないね。この自己紹介をこっち側に移動させてもらって、ここら辺にちっちゃくしまな気がって思ったけど、どうかな。ちょっとやってみようかな。多分ね、下に書くよりも現実的な気がする、それが。寝半蔵、寝ている仏像さんの体勢しまちゃん、こういう感じですか？というより多分ね、その修学旅行とかの全員集合写真で、そう、寝転がるタイプじゃないからほうちゃんとかだったらわかるかもしれないけどね、下書きだから配置替えはありですよね。まだちょっと本当はこの自己紹介文を写真に写真に撮っておきたかったけど、携帯で配信してるので、ちょっと一回書きますね。餃子大好きドラえもん、とっても大好きドラえもん、ポンコツな一面も。ちょっとごめん、なんか書いてる時なんかこの同じことは言わないとさ、間違えちゃうねあるけど、皆様独り言言いながら勉強するタイプでしたか？より割ともしかしたら独り言を言うかもしれないです。じゃあもうね、何もこういう独り言は何も脳みそを使わないでね独り言を言ってるから全然意味はないんだよそう、何も考えずに口に発してるだけなので、気にしないでくださいませ。ニコニコ笑顔であなたもズキュンということで、あなた
キュン。はい、もう図まで書いたら分かりますね、島崎なら。かなり来てる無敵のままマジでいい感じ。めっちゃ揺れるね、ごめんなさいね、消しゴムで消してます。それで抹茶さんのもうちょっと上に後で吊らさせてもらいまして、ここにユリをねバーンと。サイズ感はうわ超難しい。もうあれですよ、最近のスタンドはまあ、ちょっと前からだけど倒れないのを使っているので、スタンドじゃないから大丈夫でーす。このツインなんか最近ツインテールなのか、あまあこんな感じだね。ゆり自分のさ似顔絵が一番苦手なんだよね。普段自分の顔を写真とかしかもさ見れないので、普段どういう顔してるのかが分かんない。こういう顔してます。まあ多分笑ってるよね、ゆり笑ってて、多分目がこんな感じだと思うんだけど、まあいつも描いてるゆりの感じでいきましょう。ちょっと口をね上の方に描いて、あっアバターでたくさんいる。でもこれは別にユリをイメージしてるわけじゃないもん。まあでもこんな感じ。あれこれちなっちゃうな、これまあ似てるか似てないかよりも雰囲気が雰囲気だもんね、こういうのって。楽しいボーイフレンで、袖をウルトラマンにして、もうユリはズボン組なので簡単簡単。もう自分の衣装が一番ね見慣れてるので描きやすい描きやすい。すごいちょっとお邪魔してるんだけど大丈夫かな。位置的な話で絶対ユリがこれ邪魔だよな。ここにニーナちゃんの自己紹介文書いて、アミちゃんの書いて、つい下に余ったところはなんか文書きます。あー分かった、カディさんのこのここをちょっとカッティングさせていただきまして、自信じゃないですよ、大丈夫でした。で、紹介文をユリのここに書かせてもらおうかな。多分抹茶さんをちょっと上にずらさせてもらいまして、まあ、下書きなのでこれまだ切り張りして切り張りするのか。でも同じ絵をもう二度と描けないんだよね、ユリ絶対にね。一回描いたやつ、一回目に描いたやつの方がねうまく描けたって思っちゃうんだよね、どうしても。だからあんまり同じ絵をね2回描くことはしたくないって思っちゃう。贅沢だねこんな。まあ多少これ足とかがかぶってしまっても人数が多いから仕方ないと思うようにしてくださいってゆりが言ってます。あ、いいんじゃない、いいんじゃないの。この間言ってたユリのさ、今回の生写真とかアーシャとかこのポーズしかしてないんだって言ってたじゃん。だからこのポーズをさせてみたよ。髪の毛で隠せるのかな。あー見える、ちょっと自分が見えない、自分が見えないからちょっとこの
まーちゃんさんの紹介文をここら辺で上の方にまとめさせていただきまして、色はちょっと下の方に書いてね、この空白を埋めたいと思います。まあでも切り張りするのが多分本当に一番いいのかもしれない。やってみるかな、やってみるかな、やったことないけどやってみるかな、やってみよう。ハサミなーい。あー、あとあるわ。足がしびれた、つらみー、つらいですね。コピー機がねうちないよ。わ、危ない。ありがとうございます。コピーするの忘れてたので、あのコンビニに行きます。今日じゃないけどね、もちろん。ここにハサミも一緒にあるはずなので、まあちょっと待ってくださいね。まさかのペンしか入ってませんね。これは絶対にハサミが入ってない。悔しいな、悔しい、とても悔しい。まあ別にいいんですよ、コピーしなくてもいればできると思う。ここにたくさんのコピー用紙があります。コピー用紙に上からってことだよね、切り張りって。あ、バランスボール、危ない、危ない、セーフ、ギリギリセーフ、危ない、膝が痛い、危ない、膝が痛い。最近怪我して骨にひび、なる、ん、しばらく踊れない日々、波乱な人生乗っていたんじゃん、無理して折れたらやっぱ痛いじゃん。切り張りする、あのね、わかるんだよ、場所はわかるの、ハサミの。ただ徒歩10秒ぐらいかかるかなっていうねやつだから、今日はこの辺にしておきますか。うん、今日はこの辺にしておきましょう。切るのもったいないって思っちゃうの夜だけですか。こういうのね、一回できたものって愛着湧いちゃうからね、ダメだな。でも夜は切れますよ、約束です。っていう初恋の約束ということで、まあまあいい時間だね。了解、 OK、 ありがとうございます。今日はじゃあこの辺にしておきましょう。割とあの にぎやかな感じになりました。シャーペンで薄すぎる、そう、もったいないっていうか、あのこのもしも次のがちゃんとできなかったらって考えちゃうんだよね。でもそんなこと言ったら何も挑戦できないから、そう、あのなんか最近あの履歴書、性格履歴書みたいなやつが流行ってて、それをなんかやったんですよ。そしたらより変化が嫌いみたいな感じなのが出て、確かになって思っちゃったんですよ。変化が怖いみたいな、すごいあの話それてますけど、だから多分こういう挑戦切ったりするのって挑戦的なことじゃないですか。だからそういう変化を恐れやすい性格だと思うんだけど、それじゃダメなので変わっていきたいと思います。まずは髪を切ることから。ということで告知します。アットジャムの方でも、ワールド、アットジャムワールドの方でも告知させていただきましたが、お、やばい、23時59分までのやつがありますね。はい、ちょっと待って。まず7月15日配信シングル、ネキちゃんワンダーランドをリリースします。イエイ。
カジさん作曲のメンバーのカジさん作曲してメンバーが作詞にもラップの作詞にも参加している楽曲になっておりますね。この曲はかなりやばいですね。ちょっと短いんだけど、その短い中にもこのいろんな要素が詰め込まれていて、まさにねミキちゃんワンダーランド、この曲でしか出せない世界観っていうのがね詰まって曲になっているので、ぜひちょっとそんな曲気になるって思ってくださった方は15日以降リリースされますので、配信されますので、たくさん聴いてくれたら嬉しいです。そして当日にリリーベも決まっております。渋谷マグネットバイ渋谷109の屋上マグズパークっていうところで今回もリリーベさせていただきます。はい、ぜひ来てください、来てください。あの来やすいライブなんじゃないかな。ニキのことあんまり知らない方でも、もちろんニキ大好きだよって方でも渋谷ですし、割とこのライブは来やすいと思います。よかったらお越しください。いよいよあさってだ CD をご購入いただいた皆さんに方にライブご参加いただけます。そして8月8日と22日に単独ライブも決まっております。8日ではね初めての福島での単独ライブになります。福島の三崎公園野外音楽堂っていうでっかい会場です。野外のでっかい会場、あそこでね単独ができることが本当に嬉しいです。そして福島に行けることもとても嬉しいです。ぜひ久々の遠征となりますので、福島っていうか東北の方にお住まいの方とかこの機会に会いに来てくれたら本当に嬉しいです。そして次の日にはね、8月9日にはそのまま福島の同じ会場で対バンライブにまたさせていただくので、海辺でライブ、よかったらそちらの方も楽しみにしていてください。そして22日の表参道グラウンドの方では、表参道グラウンドの方ではね、まだ詳細とかは決まっていないんだけど、でもね22日って言ったらもう真夏ですね。真夏、まあ今年は10月とかにティフとかがあるんだけど、さあそう考えたら本当に真夏ですね。表参道グラウンド多分ねこう割とこう夏過ごしてきてもう波に乗ってる時だと思うので、めちゃめちゃ熱いライブします。新曲とかもたくさんやると思います。そして今年はねフェスとかも結構決まっていて、関ヶ原とかアットジャムとかティフとかも出演決定させていただいています。よかったらフェスとかでアプガニキの名前が聞こえてきたらね見てください。熱いライブしましょう。そんな感じ。ジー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 ベイビーベイビーベイジー。ああそうだ、単独のね FC 受付先行受付が今日の23時59分までということで、ほんと残り3分だって。どうする、みんなちょっと本当に FC ご加入されてる方でまだ買ってなくて配信今見てくださってるよって方は閉じてください。そしてチケットぜひ買ってください。その方のみ閉じることを許可いたします。それ以外の方はチケット買ったよとか FC 入ってないなって方はもうちょっといてください。もうちょっとフェス行けるように頑張るね。ありがとうございます。そうだね、なんかフェスとか対バンとかねアフガニキでやってできてくれたらねすごく嬉しいです。あー買っておいてよかった、ありがとう、それはよかったね。よし申し込んでやる、ありがとう。本乳さんこんばんは、めっちゃ可愛い名前ありがとうございます。実はねそろそろ終わりになっちゃうんですけども、おこっそり申し込んできました。あーお疲れ様です。そしてありがとうございます。単独ライブ
待っててください。夏曲今ね、ただいま制作中なので、これあのアットジャムで聞いたんだけど、昨日のアットジャムワールドで夏曲、アプガニキの夏曲制作中です。知っちゃった。これね、多分多分じゃない、絶対的に8日とか22日とか披露するので待っていてください。あー歌いたい、あー歌いたい、やばい、歌っちゃう歌っちゃう歌っちゃう。君がいた夏は遠い夢の中、やばい歌っちゃった、やばいな。サマービービー、サマービービー、君に届け、歌っちゃった、やばい。聞いたことある、どこから入手したの。だよ。全然嘘ですよ。はい、ちゃんとあります。素敵な曲です。素敵な曲ですよ。まあまだ歌いたいな。夏が好き、風あざみ。夏曲っていっぱいあるね。いっぱいありますよ。そろそろね、遅い時間なので終わりにしたいと思います。めちゃキュン、めめめめめめめちゃキュン、めめめめめめめちゃキュン、記憶正しく大胆に、すごい絶妙なところ歌っちゃった。ありがとうございます。じゃあ最後にランキング読んで終わりにしたいと思います。でね、いろいろやりたいことあるんですよね。でも今日はちょっとね、終わりにしたいと思うんだけど、よかったら次の配信とかでね、持ち越しますので見てください。それでは12の方から、13位の方から読みます。みなこんさん、ヤギ沼さん、みかんさん、サミーユさん、ケイデップさん、ハローさん、ルーミンさん、おゆさん、ナマステ師匠さん、きょうちゃんさん、アンドハローさん、つきさんさん、ん ?2 回言っちゃった、つきさん、くま太郎さん、ありがとうございます。これね、このクッションのケセランパセラン的な羽毛的なものがいましたね。ありがとうございます。それでは良い睡眠時間をお取りください。スイカ食べたい。せーの、おつしまでした。バイバーイ、ありがとうございました。リリースまでもう少し。